今日は考えてお風呂入って上がってから課題して寝る。よし、12時までには。俳句です。ゆいなちゃんがツイッターに上げた写真がなおちゃん、ななほちゃんと同じ、なおちゃんのモバメと一緒の写真。あ、そうなんマジかごめんな、ほたん。そう、最近すごくない？いや、これ本当に狙ってるとかじゃなくて遊んでる人たちが全員メンバーだったっていうだけなんですけど、3日連続メンバーと遊んでた。ガオプリ見てなんか惹かれて今日 TikTok で見つけて報告しに来ました。嬉しい、やった。パル見せんの？パル、あ、ねえねえが落としたリップ拾おうとしてるんか。無理やぞそれは。拾ってくれたらありがたいけど。無理やぞ、拾ってくれたらねえねえに持ってきて。え、いけた？え、いけてないよな。さっき机の下にリップ落としちゃって、今つけてるリップそれ落としちゃってんけど、ちょっとわー、すごい、パルちゃんありがとうパルが取ってくれた、パルがリップ取ってくれた、すごい、ありがとう。ごめんな、噛みたかってんな、ごめんな、ありがとう、取ってくれて偉いな。最近ね、キャップやっててピッと落としちゃって、すごい机の下でこんぐらいの隙間に入れちゃったんですよ。でちょうど真ん中らへんで私の手では届かんから、後で物差しとかでピッてやろうかなと思ってたんですけど、パルが取ってくれた、優しい。でもパルちゃんはそれを噛みたかってんな。やった、優秀パルちゃん、えらいえらい。よし、俳句あかん、マジで寒い今日。でもちょっとコート着てたらちょっと温度差やばいよな。ブランケットにしとこう。マジで寒い。何ぐらい、もう秋じゃないよね。うん、まあ、私パルみたいに偉くないから何ぐらい思えてつかへんよ。秋でも NMB で NMB で5文字なんですよね。57577、じゃそれはちゃう、あれは575ですよね。あ、575か、なんかあるかな。ご飯金つなげたい。ラビグルメ、確かラビグルメも5文字やな。じゃ5文字、ラビグルメと NN、 え、これ絶対 NNB につなげないといけないとかないですよね。秋だったらいいんですよね。はい、じゃあ季語いるのこれ。え、季語って俳句って季語いるっけ？俳句は季語いらんのだったっけ、言ったっけ、忘れてた、忘れてた。でもご飯系にしたいな。今日なんか最近薪が全然つかなくてつらい。俳句は季語必要。俳句だから季語いるかーい、つらい、季語いるんかーい。川柳がいらないのか、あったかい、もうあったかい、冷え性なんですよ。でもね、今日のお店、今日行ったご飯屋さんマジで良かった、本当に良かった、まあ、混んでなかったっていうのも大きいかもしれないけど、本当に良かったな冷え性、私末端冷え性で嫌から、マジで寒い汗かけるのに先端恐怖症でもあんじゃん。
秋グルメ。リンク仲いい。そう、ちひさんともまた予定立てます。立てました、ほとんどもうしおりさんともまた行きましょう、言ってるし。レナはね、ゆいなちゃんいつ連れてってくれるのっていつも言ってきてくれるから行きます。またうん、秋すぎて冬におすすめラビグルメ。おお、いいね。食欲の秋に焼き出すラビグルメ。ああ確かに。何がいいかな。秋って何？もみじとか。ああれだ、やりたいな。もみじが綺麗だけど結局もみじ饅頭が美味しいよねみたいな俳句できないかな。ダメかな。無理かな。それは無理かな。ダメかな。でももみじまんじゅう美味しいんだもん。もみじより花より団子みたいなことやりたいんですよね。え、言葉だったよね。うん、花より団子みたいな。もみじよりご飯の方が美味しいよねみたいな。うん、もみじって秋でしょ季語的に。もみじよりなんとかなんとかラビグルメみたいな。そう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 、やっぱね、何グラでもセンスより、私センス絶対ないから自分出していかないとダメだと思ってるんだよね。あ、もみじより私はやっぱりまんじゅう派。あ、いいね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 。もみじよりっていいね。もみじより、私はやっぱもみじよりやっぱり気になるラビグルメ。もみじより、え、もみじよりもみじまんじゅうラビグルメ。もみじよりなんだっけ、もみじよりやっぱり気になるか。もみじより私はやっぱりとか、やっぱり気になる。もみじよりなんとかなん、いいね、それでいいくない。最後のやつなんか、私まんじゅう派、まんじゅう派ではないから。あ、そうか、なるほど、もみじまんじゅうってことか。あ、なるほどなるほど。じゃあまんじゅう派にしようかな。私はやっぱりラビグルメ。確かラビグルメでもあるよね。もみじよりもみじまんじゅうやるラビグルメ。めちゃめちゃ字余りってなんだっけ。まあ、ラビグルメかまんじゅう派にしよう。あ、決まりそう。やっぱ最高だねみんな。あ、むちゃくちゃのチケットリツイートしてない、やばい。めちゃめちゃしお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 詐欺してたわな。紅葉の景色をよ、景色をよそにラビグルメ。やってそう、やってるだろうな。で、今年はあんまり秋のグルメな食べなかったな私。スタバの2つも飲めなくて、私結局どこも売り切れてて。でも今日からのスタバの新作は飲みたいよね、やっぱりホワイトチョコレートだっけ。でもね、もみじって言えばまんじゅう、これ漢字でまんじゅうって読むのかな。今見てきたけど NNB と秋に関係ないと思う。ラビグルメって NNB に関係ないっけ。ダメダメかな。難しいよ NNB。 NNB に関係ある秋、ラビグルメしか思いつかない。でも秋といえば11周年。
な優しい。やばい、言葉がもう頭の中にラビグルメとモミジしか思いつかわない。関係あると信じ込もうかな。だからみんなあれなのか、飽きないとかにしてるのか。あれ、あの飽きないすっごいうまいなってめっちゃ思っちゃったんだけど、私ライトこいな。そう、 NNB ナンバの舞台に光る星、かっこいい、かっこいいな。11年こう紅に染まる、赤に染まる NNB、 かっこいいな。もみじなら饅頭しか勝たんのよ。あ違う、これは違うか、ごいちごいじゃないんか。ラビグルメ、綺麗なもみじも天ぷらに最高。めっちゃいい、めっちゃいいじゃん。あ、それか NNB に迷い込んだ系でもいいかも。でも私はあれ一番好きだけどな、ラビグルメ、綺麗なもみじも天ぷらに、めっちゃ好きだけどなこれ。でかっこ注意に、ラビグルメは NNB 語ですっていう。ラビグルメ、綺麗なもみじも前、天ぷらがいのが一番キャーになってるね。めっちゃ良いよね、ラビグルメ、綺麗なもみじも天ぷらに。いやー、だってみんな真面目な俳句確かに書いてるけどさ、ラビグルメは NNB 語にしましょう。だって別に他のとこ行ってラビグルメって言っても通用しないもん。ナンバーアイ、出口はないよ気をつけて。確かに、ナンバーには食欲そこする店たくさんあるんで、秋全然関係ない。ラビグルメ、ナンバーの飯は任せてね。おー、秋じゃないじゃん。ラビグルメ、秋でも冬でもラビグルメ。まあ私は好きだな。すごい、みんなよく覚えつくね。でも私コジリンさんの俳句が一番好きだったな。なんか これでいこうかな。ラビグルメ、綺麗なもみじも天ぷらに。え、あ、もみじが秋か。ラビリンス、秋はやっぱりラブ、デグマッチョ来た。デグマッチョも絶対 NNB 語でいい。あー、お腹すき、アイラブ豚まん、くしつさむ、アイラブ豚まん、私歌ったことないな、そう考えたら。よし、それでいこう、きてい。じゃああとは、あ、ちょっと時間あるし、時間、うん、別に何時まででもいいんだけど、ちょっと喋る？みんなと何ぐらい決まったし、食い倒れも確かにかっこいいな。天ぷら最高。考えてくださった皆さんありがとうございます。決まりました、決まりました。いや、今日今回も自分で考えて候補出そうかなと思ったんだけど、本当に決ま、わかんなかったし、なんかさ、テレビでやってるじゃないですか、俳句のなんか、俳句のさ、
点数やるやつ、それもすごいなっていつも思いながら見てるもん。本当にコメントラビグルメでくれるのもすごく、あえて確かにね、プレバとか何段そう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 、あれすごい勉強になる。あ、皆さん今日の TikTok ぜひ見てくださいね。次の TikTok どこにしよっかな。なんかねなんか TikTok 頑張って、TikTok ちゃんグルメを頑張る、 SNS 頑張る月、11月頑張る月にしてるんですけど、だからみんなに喜んでもらいたいから、なるべくメンバーとの行った場所にしようかなって思ってて、でもね本当にねストックがありすぎてめちゃめちゃあるんですよだからな、明日は友達と行ったやつにしようか。なんか最近ご飯をメンバーと行くことしかないからな、メンバーとの動画がたくさんあるんだよな。劇場近くの食パン本当に美味しいから、劇場行ったら絶対行くべし。あ、タワー本当だ、嬉しい。わー、翔くんありがとう、タワー嬉しい、翔くんじゃん、くまーったー、ありがとう翔くん、嬉しい、くまくま、明日も一日頑張ってください翔くんありがとう、やったー、嬉しいねくまタワーエネルギータワーだけど、なんかタワーってやるのもなんか違うなと思って、クマタワーにしました。うそ、ラビタワーにしとく、ラビタワーねえ、 NNB タワーなんてあるんだね、嬉しい、新しい発見です、ラビラビタワー、デグデグタワーにする今日は黒です。今何分なんだろう、まだ10時か、10時台か、あ、そんな急がなくていいじゃん。ラビタワーかわいい、じゃあラビタワーにしよう、ラビタワー、たまたま、皆さん今日は何してましたか。なんかさ、やっぱ今週ちょっと落ち着いてたんですよ、明日から一応仕事はあるんですけど、なんかこうやって落ち着いてる時に限ってテストとかないんですよ、どういうこと、本当にもう考えられないんだけど、学校もスムーズに進みすぎてさ、本当に考えられないっていうのを私今日気づいた。なんで本当に、だって課題も全然溜まってないもんな、こうやって見たら。そうやね、今のうちに TikTok 作っとこう。でも TikTok 本当に編集時間まだかかるんだよな。でもやっとカットキャップで今回の動画作りました。あ、お風呂枠カットキャップ、みんなが教えてくれたやつで動画を作って、今回のはすごい作りやすかった、文字も可愛かったし、アフレコとかアニメーションも入れれたからすごくやりやすかった。って思いました。おお、キャップカットどっちだっけ、お風呂がたまりました
でも明日はちょっと忙しいから頑張らなきゃ。キットカット、え、キャップカット、キャップカットあってるよね。 NNB デーは今日までです。明日はメンバーに会うけどね。でもアフレコの台本作ってる時が一番大変ウィンクで初めてゆねちゃん見て惚れました。嬉しい、ありがとう。今月の目標はあとせっかちにならないことなんか私早っとちっちゃうからゆっくり、ゆっくりも違うけど、なんかコメントとかもゆっくり読む。今日誕生日です。わおめでとう、ハッピーバースデーとね、素敵な一年にしなきゃね。今日メイク違う、今日はね昔のメイクにしてるかも。ちょっとでも舞が昨日誕生日で、なんか昨日舞が誕生日のツイートを見てから寝たら本当に舞の誕生日を夢の中でお祝いする夢を見てで、その日前の日に、前の日に川野七穂ちゃんと鶴橋に行ったから鶴橋で前になんかあの鶴橋でいっぱいあの靴下置いてあるんですよ。靴下売ってあって、そこで前に靴下買う夢見たからまた靴下あったら前に買ってあげようと思って、誕生日プレゼント一瞬現実か夢か分かんなかったもん。え、でも舞と鶴橋知ってないよな私と思って、でもあのメッセージ DM ん何だっけあれリんとコメント、ツイートのコメントでご飯食べに行きたいって言ってくれたから本当に連れて行きたいと思います年内に舞とご飯行きたいです。私もなのでちょっと次、私ね直接の方が予定組みやすいから次直接会った時に前に聞こう嬉しい、後輩の感想言ってくれるのすごく嬉しい。後輩も制覇ね、ドラさんちょっと最近制覇しがちだから、ケイティともね行きたいお店だけはもう決まってるんですよそうケイティとも行きたいお店は決まってるんだけど、まだ行けてなくて、あのもうちょっと最近ユイナ行きたいって言ってくれてるから連れてってあげたいなって思う。ほぼウィンクだから、そうだほぼウィンクだからもう連れて行かなきゃダメじゃんでも今日ミカニャンと初めてご飯行って、昨日レイちゃんと2人っきりは初めてだったんですよ。レイちゃんとなんかご飯とか空き時間に2人でご飯、2人ではないけど誰かとメンバーとご飯食べに行ったりはしてたんだけど、2人っきりはなかったから、今日でウィンクちゃんまさかまさかの、一応今のいるウィンクちゃんを制覇しましたね。なんかそう考えたらすごいねって、集まってもウィンクの話するから、あ、ほらいた、そうそう思う。お風呂が沸いたよそう、なんか最近すごく公演もみんなのびのびと楽しんでできてるから余計に弾む、昔の話が弾む、ナンバトル期間中の話とかめちゃめちゃ弾むあとやっぱりグループだからいろいろぶつかることもあったから、そういう話も全部弾むうん、アーノンと会話想像つかない。あ、ノンタンとも喋るけどね私。何喋るやろ。
私あんま喋ったこと覚えてない昨日も語ったの覚えてるし、今日もめちゃめちゃ喋ったけど何喋ったかなそう、私れいちゃんって前田れい子ちゃんのことれいちゃんって言っちゃうんですよ。わっラビタ峠さん嬉しい、ラビーとーありがとうございます。峠さんラビラビ嬉しい。今日も一日お疲れ様でした。タワーありがとうございます嬉しい。4NNB タワーが初めて、今日初見さんの NNB タワーが日本も見れて嬉しいです。ありがとうございます。いっぱい喋ったラビタワーもうこれからしよう。ラビータワーってクマタワーの時はクマだけど嬉しいね またウィンクの公演前練習的な配信してほしい。でもなんかしたいよね、やっぱりなんかできたらいいな。うん、あれもね、なんかみんなで喋ってる時に思いついたものだったからなんかやりたいな。ゆうなちゃんと初めて行く8期生誰になるだろうかって今から楽しみ確かに私ね、でもね、そうだよね、でも舞が一番早く行けそう今のところ。なんか喋れそう。私自分からさ行こうって言ってもらったら行くんだけど、結構誘えないってこの前も言ったんだけど、誘えないからそうそうそう。でも今年中にとりあえず後輩をご飯に連れて、あ、でもシオンとはもう約束してるわ、連れて行くじゃんシオンとは約束してるから7期生の中で年内中にとりあえず誰かラビ活一緒にしてくれる方一緒に行きましょう。そう、シオミンね、シオミン、シオミン、そうか、シオンさんとあれだから、シオミンは一応2人とも仕事が入らなかったら今んとこ決まってるかな。シオンはご飯行きましょうって言われて、でそこからもうすぐカレンダーに私のカレンダー見せて、はいここでって言ってくれたからそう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 。でももう食べる場所も決まってます。私がすごく行きたかった場所で、ここどうって言ったら、ああ行きたいですって言ってくれたから、うん、そうね、ドーナツではないよほんまにドーナツ好きなんやね塩味ね、塩ね、歌唱力すごかった、めっちゃ綺麗な声でびっくりした。めっちゃ、ね、に何回も聞いちゃったもん。確かに私韓国料理苦手なんですってシオミンが言って面白いよね。確かにね、でも本当にリアルに私お金使うところグルメぐらいしかないから、服とかも本当に通販で安く買っちゃうから本当にお金を使わない、ご飯と遊びにしか。カチューシャはこれ冠、6期の冠でレナと隣のバナナした時に使ってたカチューシャです。ユナも行きたいね。でユナと行くならカレーのなんかな自炊はねほとんどしないかな。実店舗でも買うけどあんまり買わないかもしれない。ラン禁止にしてるの今ほんまに知らんかった。よし、そろそろ終わろうかな。何グラムも決まったし、
19日はむちゃくせ公演があるので皆さんぜひ見てください。チケットオンライン配信もあるので見てね。明日は早起きではないけど学校だから頑張らなきゃ。むちゃくちゃ楽しみ。みんなね、久しぶりのむちゃくちゃだからどんな感じなんだろう。緊張するかも。ちょっと緊張はしないか。むちゃくちゃ楽しんではっちゃけてきます。だから次配信ショールームするな、むちゃくちゃ公演終わりかな。リハは明日やってきます。しおりおじさんだから楽しみ。確かに楽しみだな。まあどんな企画に登場するのか、何になって何に出てくるのか、皆さんドキドキワクワクしながら見ててください。見ててください。むちゃくぜいや本当にみんなのツイートが一番大事だから、本当にたくさん感想書いてね。ワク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 しててください。よし、それではめちゃくちゃとかそのエネルギーが確かに間違いないな。よし、ランキング見ます。13位水野のっちゃんありがとう。12位俊太くんありがとう。11位ガンズンありがとう。10位がしんのすけさんありがとうございます。9位がシロありがとう。8位がクロワさんありがとう。そして7位がブルーセブンありがとうございます。6位がダイちゃんありがとうございます。そして5位がディクタスさんありがとうございます。そして4位がマグマグありがとうございます。そして3位がショウくん、おショウくんラビタワーありがとうございました。そして2位がトゲさん、トゲさんもラビタワーありがとうございました。そして1位がコテツ、コテツ1位ありがとう、嬉しい。1位はコテツでした。コテツ明日も1日頑張ってください。ファイティンファイティンディディン。よし、ではラングラはラビグルメ、綺麗なもみじも天ぷらにで決定しました。よし、みんな、じゃあこの配信が終わったらもうだらーとせずに私はすぐさまお風呂に入っていきます。で、カレーをするので皆さん今日も1秒でも早く寝ましょう。それではありがとうございました。バイバーイ。